本を売らない本屋さんアルカネットブックスにようこそ。私は食べることが大好きなアンバサダーアルカネットです。さて、今回は医学博士青木敦史先生の空腹こそ最高の薬について個人的な見解を述べたいと思います。さて、代表伊藤空彦はこの16時間断食を実行して順調に体重を減らしております。朝ごはんを抜くというよりもあるものに置き換えることによって体調が良くなって感覚が研ぎ澄まされる状態になっています。それでは本編に行きます。ゆっくりしていってね。人間が食べ過ぎている。もし1日3食をきっちりとっているとしたら、それは食べ過ぎだと青木先生はおっしゃっています。朝6時に起きて食べ物が入ってきて、それから5時間経ったかと思ったら昼ご飯を食べることに、その次に晩ご飯が入ってきて胃腸が休まることを知りません。これにより昼食後に眠気を感じたりだるさを感じたりするのです。もし日中にだるさや眠気を感じたら、それは食べ過ぎなんじゃないでしょうか。16時間断食法を伝授。そこで青木先生は自身の経験をもとに16時間断食法を編み出しました。これは1日のうち16時間の間だけ絶食をするという方法です。一見難しそうに見えますが、睡眠時間を8時間用意すれば、その間の時間を利用することにより残り8時間を意識して絶食すれば胃腸が休まるといいます。絶食といっても完全に胃袋を空っぽにしなければならないというわけではなく、消化器に負担がかからない食べ物だったら大丈夫です。例えば生野菜サラダやチーズ、ヨーグルト、ゆで卵、プロテインがそうですね。代表は毎朝完全無欠コーヒーとプロテインを飲んでいます。完全無欠コーヒーとはシリコンバレー式食事法で推奨されているコーヒーで、バターコーヒーに MCT オイルを大さじ1杯垂らしたものです。代表はそれに 1g の揮発を継ぎ足してスパイスコーヒーとして飲んでいます。揮発は冷え性防止に役立ちますので重宝しています。完全無欠コーヒーの作り方。まずは熱々のコーヒーを用意してください。背の高いマグカップでしたら半分入れます。そこへ大さじ1杯のグラスでドバターを入れてくださいね。さらに MCT オイルを大さじ1杯入れます。これを電動ミキサーでかき混ぜて乳化させます。なぜ背の高いマグカップを用意するのかというと、ハンドミキサーでかき回した時にコーヒーがこぼれてしまうためです。これだけで出来上がりですが、代表は揮発というスパイスを 1g 入れています。これで完成です。味はクリーミーでバタービールに似ています。朝ごはんはこれとプロテインに置き換えて過ごすようになってから体重が1ヶ月で 0.5kg 下がりました。これが現実的な値です。中にはもっと下がった人もいます。1日に 0.5kg も減った人もいます。次はなぜ16時間も断食すれば健康にいいのか、それを解き明かします。16時間断食で体が蘇る。まず最後に食物を食べた時から10時間空腹が続くと、肝臓に蓄えられた糖分がなくなって脂肪の燃焼が始まります。それから6時間で、16時間になったら細胞が若返るオートファジーという現象が始まります。とにかく10時間は断食しないと肝臓に蓄えられた糖分が使い切れないのです。オートファジーによって古い細胞が新陳代謝によって生まれ変わる、これを繰り返すことで若返ると言います。消化器を休めるだけでも健康効果が約束されています。時間割の取り方。代表のやり方を参考にお願いします。代表は朝5時から6時に起きます。その時にプロテインと完全無欠コーヒーをいただきます。
これがだいたい遅くとも7時頃ですが、空腹の時間の中に入っています。それから7時半に家を出て、会社に行って本業をこなしています。9時から9時30の間に本を読んでインプットを済ませたりもします。そして作業が開始後、11時になって昼食の時間になります。弁当を食べて昼を過ごし、再び作業に戻ります。作業が終わって、14時になって解放、15時までに雑用を済ませます。15時からはおやつの時間です。いつもはプロテインを飲んで過ごしています。晩ご飯を食べるのは、17時から18時頃まで、18時半には食べ終えます。19時から16時間といえば35時、35時といえば24を引いて、11時に普通に食事を取ればオートファジーが働き始めるあたりに食事の時間が取れるでしょう。今回は寝る8時間を空腹の時間に当てていますが、ライフスタイルによってはこれ以外の時間割を取りたい人がいるのかもしれません。とにかく16時間はお腹を空けること、これが大事なのです。体の中では空腹になることによって古いタンパク質が新しいタンパク質と入れ替わり、新陳代謝が活発になります。そして体内の脂肪も燃焼して血管を拡張します。血糖値のバランスも良くなり、身体がきれいになるのです。空腹力を鍛えよう。空腹で力が出ないなんてことがありますが、要は慣れです。まず空腹時に食べて良いものがこんなにあります。野菜サラダ、ナッツ、ゆで卵、ヨーグルト、チーズ、プロテインぐらいです。とにかくパンやパスタ、お米などゆっくり消化する食べ物の塊を食べなければ良いのです。特におすすめなのがナッツ類です。ナッツは不飽和脂肪酸やオメガ3、食物繊維、必須アミノ酸などを含み、腹持ちがいいとされます。空腹に耐えられない時はナッツを食べてお腹を満たしましょう。一見矛盾するようですが、胃腸に負担をかけないし栄養も豊富なので、おすすめできるかとは思います。食べ過ぎ3食が招く不幸なこと。そもそも1日3食が当たり前になったのはそんなに古くはありません。そのきっかけについては、江戸の大火の復興で大工たちが1日3食にしたことが始まりだとされています。また1935年、昭和10年に国立栄養研究所の佐伯忠博士が、成人が1日に男性2500〜2700キロカロリー摂るのが望ましい、2食では無理があるから3食にしようと掲げたのがきっかけです。しかし機械文明が発達した現在において、1日2500キロカロリーは明らかに食べ過ぎです。むしろ食べるため、消化するためにものを食べていると言えるんじゃないでしょうか。かなり非効率的ですよね。それに消化器官内で食べ物が腐敗したら、腹痛やあらゆる疾病の原因になりかねません。特に腸はそういったことに敏感で、うつとかイライラは腸内環境の悪化によるものが多いと思います。食べ過ぎでうつになるなんて嫌ですよね。特に糖質の食べ過ぎによる糖尿病は深刻だと言えます。代表が勤める職場の同僚の弁当はご飯がてんこ盛りで、加工肉だけがおかずとなっています。こんな食事をしていたら糖尿病一直線ですね。ご飯が茶碗一杯でどれだけの糖質を含むかご存知ですか？答えは 50g、 スティックシュガーに換算して 3g17 本分です。最近糖質制限ダイエットが流行っていますが、脳を動かすためにはブドウ糖は必要です。糖分を摂取しないと注意力が散漫になってしまいますので、必要な分だけ摂るようにしてください。そもそも現代社会では1日2500キロカロリーも摂る必要はないのです。空腹力を高めてこんなに病気が防げる。そもそも細胞の代謝を上げるために空腹になるのですから、一見矛盾するようですが、これは理にかなっていると言えます。特に空腹力を高めることによって糖尿病予備軍を解放に向かわせることが明らかになっています。血糖値のバランスも良くなり、
個人差はあります。内臓脂肪も減ってきます。糖質制限はアメリカでは治療法として決まっていますが、日本では確立されていません。糖尿病がアルツハイマー病のリスクを2倍に押し上げています。特に血糖値が高いと、血管にコレステロールがこびりついて、動脈硬化を招きます。ホースにゴミが溜まっていると水圧をかけて流しますよね。それと同じことが血管内で起きています。それが血圧です。高血圧になると動脈硬化だけじゃなく血栓症も招きます。突然血管が破裂した時、高血圧を疑った方が良いかもしれません。代表も鼻血を出したりしていますので、気をつけた方が良いかもしれません。免疫細胞の暴走がアレルギーの原因だと言われます。特に清潔になりすぎた環境や食品添加物、それらが複雑に絡み合うことによってアレルギーが問題になっています。古い細胞がいたずらすることによって肌に出ることだってあるのです。もしかしたら普段の食生活がその人の健康や寿命を司っているのかもしれませんね。最後にまとめです。人間は1日3食を食べているが、これが食べ過ぎ。朝は完全無欠コーヒーとプロテインでなんとかなります。16時間お腹を空かせるとオートファジーが起こって、細胞の入れ替えが激しくなる。お腹が空いたらナッツ類がおすすめです。機械文明が進んだ今において、1日2500キロカロリーは明らかに食べ過ぎです。ご飯が茶碗1杯で約 50g の糖質を取ることに、空腹力であらゆる病気が解放に向かうことになります。個人差はありますので、主治医さんと相談してくださいね。文明病は現代の食事に大いに原因がある。以上になります。ここまでご視聴ありがとうございます。最後にお知らせをさせてください。毎月第3日曜日に愛知県名古屋市栄にあります旅バーナイ旅カフェサンデーさんで HSP 交流会を昼からやっております。よかったら参加してくださいね。それと電子書籍を宣伝させてください。朝を支配するモーニングルーティン入門、朝を支配することで1日を支配する仕組みです。今すぐに使える節約術16選、これはすぐに使える節約術を16個ほど集めたものです。Kindle Unlimited でしたら定額内で読めます。かなり安く提供しておりますので、よかったらご覧くださいね。もし、この動画が気に入ってくださったら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。何か意見などがありましたら、遠慮なくコメント欄を活用していただけると嬉しいです。それでは、最後までご視聴いただきありがとうございます。それでは次回も、ゆっくりしていってね。